皆さんこんにちは、クリエイティブピースです。今日はテネットボリューム1に続き2をお送りします。イエーイ。2はですね、テネットすごい難解作品なのでね、たくさん疑問が湧いてきたと思うんですが、まあ、その中でも3つをですね、あの CP レンジャーズで厳選して、その疑問に CP なりの解釈で答えをちょっと導き出してみました。まだボリューム1を見てない人は、ぜひボリューム1を見てから戻ってきてね。それでは質問1。逆行すると若返るの？これ結構悩まなかった。いや、思ったそもそもやっぱりタイムスリップしてると思ってる、思ってたよ、思ってたから。タイムスリップってバックトゥーザフューチャー的な、そうその時間にポンって戻ると思ってたからじゃないんだよね。すごいよね、逆行なんで。普通の巡行の時間と同じ時間戻るんですよね。実時間ね、そうかかるっていうから、だからそこに行くまで1時間かかったら、またその、ね、未来に戻るには1時間かけなきゃいけない、倍かかる。だから2時間ってことだよね。そう皆さんそれ気づいて見てましたか？私たちちょっと衝撃を受けてしまいました。ってなりますよ、もうなんかキャットがね、マスクしてないじゃんってすごい思ってたんだけど、それは巡行だったというね。もう戻ってて、そこからはちゃんと巡行してるから、キャットはマスクがいらなかったっていうね。キャットを生かすために、主人公とニールが逆行するじゃないですか。でもキャットのお腹には傷が残ってるし、言われてみればそっかみたいなところはあったんだけど、すごいね、混乱しましたね。やっぱそこで、若返るのかなって思ったのはさ、セイターが、末期がんだったじゃない、だけどずっと逆行、あ、ちょっと悪くなったとか逆行したらさ、いい状態に戻れるのかなってすごい私は思ったり、永遠と生き続けられちゃうな。そこで行ってきて行ってきてループすれば楽しくないけどでも行きたいんだったらね、やるかもしれないよね。でもさっきエースが言ってくれたみたいに、傷が残ったまま巡行に戻って通過していったじゃない、そう考えると若返ってなくない？そうだね、そう、傷、肉体はそのまま巡行のまま進んでるっていうことだよね。最後にあれだもんね、セーターに傷見せるシーンあったよね。あった、なんか誰がやったと思ってるのって感じだったよね。はぁーって、まあ、はぁーしてないけどね、セーター気づいてるんだよね。なるほどね。ということで CP 的答えは若返らない、年取る。ちょっとすっきりしました。すっきりしましたね。じゃあ早速その2位に行ってみましょう。ニールは死んだのか。ここね、ニールいるじゃん。ニール死んでないね。さっき隊長って言ったよ。まあちょっと N は、S もね、どちらかというとそういう感じで意見をしてくれたんだけど、スタルスク12で出られないところで鍵を開けて、そこで撃たれちゃうんだよね、ニールは。その瞬間、私とエースは特に死んでるとは思わなかったんだよね。早すぎてちょっと理解が追いついてないっていう話しかも、カットもすごかった。カットが多かったしね。で、一番なんで死んでないと思ったかっていうと、その後、ニールが外で女性の青舞台のね、そうリーダーみたいな方とコンテナに入る前とかに話してるところとかが出てきたり、その後にちょっとなんか砂漠地帯みたいなところで友情を語り合うじゃないですか。そこに出てきたから、あ、よかった、ニールも助かったんだねって思っていたんですよ。でもそこですごく意味深なね、発言をニールがしてるから、これが俺たちの友情の美しい終わりだって言ってるんだよね。終わりだよ、始まりじゃなくて。そう、なんか、え、どこ行っちゃうのみたいな、なんで終わりなのみたいな。だから死ぬんだよ。K の意見は死んでるっていうことなんだよね。檻の前で死んでる、ニール。撃たれた時に死んでるって思ったんだよね。でもさ、死んでるんだったらなんでさ、その砂漠地帯みたいなところで一緒にニールはいるの？そのニールはどこから来たの？それはなんか見てる時に思ったのは、また未来のニールがまたそこだけ戻ってきて、っていう。じゃあこう来てたこっちから、
右向きに行ってた巡行のニールが、はい、死にました、うん、そして死んだからここの砂漠地帯のところは未来からのニールが来てくれて、うん、3人でこう隊長とね、うん、話してやるっていうことなの。だから未来だからそのここが分かってるみたいですっていう理解でその時は見てたね。なるほどね、うん、でもさ、なんでここで自分が死んだことが未来の人には分かるんだっていうのはすごい思っちゃうんだけど、まあ、死んでたらね、うん、やっぱりその取り戻せないからね、謎の空白の時間がどうしても、ね、あるんじゃないかっていうちょっと矛盾点があるから、そうそう、死んでるとの方が綺麗なんだけど、ちょっとこう死んでると言い切れるほどのちょっとね、そうないかな。じゃあ死んでないっていうことは瀕死だったけど、瀕死でもホック前進で、うん、プライベートライアンみたいに、めっちゃここそこだけ泥臭い感じで、でそんでまたあの逆行機械入って、うん、撃たれる前に戻ってなんとかそうなんとか戻ってふぅみたいな地上に戻って、うん、3人会ったのかなって。な、ね、でもそしたらね、さらにその、うん、意味深な発言がさらなる意味深で、ちょっと N は何でかなってそこも思っちゃいますね。シビアンサー、シビアンサー、シビアンサー、シビアンサーは死んでない。おイエーイ。でも、うん、脚本的には死んでてええー、どっちやねん、ディレクターの希望やん。そう、やっぱりね、あそこで終わりだっていう発言をして、なんかあの笑顔で死にに行くって思うと震えるじゃないですか。一番かっこいいシーンだよね、今回のテネットで。多分唯一のああいうなんか友情みたいな、いい男やわ。そう思うと結構つじつまも合うし、うん、本編にはないけど始まりの計画の部分が未来にある、うん、でそこできっとニールとの何かをこう友情が絶対こう気づかれてるシーンがあるから、まあ、そこがちゃんと想像もできるし無理がないかなって思うんだけど、まあ、いかんせん先ほどのね理由があんまりまだ腑に落ちてないので、ちょっと逆に分かる方だったら教えてほしい。クリエイティブピース。じゃあ最後の質問いってみよう。ニールはキャットの息子なのか。巷によると、うんうん、なんかそういう説が、あのマックスがね、過去のニールなんじゃないかっていう疑問があるので、うん、そこでちょっと CP でちょっと議論したいなと思うんですけど。子供ってことはあの役名マックスでしょ。そう、ちっちゃいあの本名マックス、男の子ね、うん、髪の毛の色とか金髪であったよね。白人ではあったよね。白人だったよね、うんうん、直感でニール意外と重要な役だった、うんうん、もしかしたら主人公より大事じゃんみたいな、いや本当にぐらいの、うん、感じだったでしょ。それで考えていくと、なんでそのキャットをあそこまでなんか大事に助けなくてはいけない、主人公がね。ああ、そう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 、だって第三次世界大戦を未然に防ぐっていう壮大なミッションがあるのにさ、うん、女性を救うっていうの命をね、そうそう、っていうところがちょっと不思議だなと思って、うん、ものすごい執着のような愛情のよう な、 なんか不思議なものを感じたよね、うんうん、もしニールがあの時のマックスだったら、うん、マックスのお母さんキャットを助けるために巡行してでもやるっていうのが成立するんだけど、うんうん、1問目の、ね、質問で、うんうん、あの逆行する時は実時間かかるタイムスリップでポンじゃないから、それを考えると、まあ、あのお話って多分1週間とか、うん、あんまなくても2週間とかそのぐらいの単位のお話だから、うん、それにしてはマックスと今のねその時のニールの連名が合わなさすぎるので、うん、マックスがあの当時の小学校みたいな感じで、ね、ね、6歳ぐらいだとして、うん、もしね10年そんなに行ってないと思うんだけど、10年先の未来で、うん、その主人公に命令をもらったとして、ね、16歳じゃん、はい、でそっから戻ってきて26でしょ、うん、16歳の少年っていうかね青年にそんな重大なミッションをね、うん、言う言うかなちょっともうなんか中二病発症してくるかもしれないから、うん、言えないかもしれないってなると、じゃあなんであんなにね主人公キャットをあそこまでして助けるのかっていうのは、いやちょっとね、でちょっともう一個疑問っていうかさ、うんうんうん、あの彼は主人公はキャットのことがどう思ってるなっていう、どう思ってる、ここ聞いてもわからない、ちょっとねいいかなって思った、ちょっといいかなっていう
最初はね、なんか思ったけどね、本当はあの船から落とした後も奪っちゃおうかなって思ってたんだけど、逆にそのぐらいないと本当は納得できないんです。もしマックスが生まれてなくて、生まれる予定とかっていう状態だったら、主人公はものすごいキャットを大事にして、うん、何が何でも助けます、もう護衛みたいな、まあ、それがあれだよね、世界を救うことになるからね、救うからみたいな感じになってると思うんだけど、まあ何かのね、あれ見てるの、ターミネーターのワン、入る、入るね、未来サラコナーを守るみたいなもんね、そうそう、送られるじゃん、うん、ジョン・コナーから似てるね、ただターミネーターの方がやっぱちょっと分かりやすさと、そうだね、その腑に落ちないっていう疑問が残らずに、うん、ストンと落ちるんだよね、恋に落ちるからね、そうだよね、でジョンも生まれるからね、はい、まあ、自然っていうか ね、 ね、まあ、いい流れですよ、ね、だから納得ができるんだよね、あ、そこまで言ってほしかったね、言ってほしかった、じゃあこのところで答えを出したいと思います、チピアンさん、ニールはキャットの息子ではない、はい、誰の息子、誰の息子俺の息子、ということで CP 的解釈でお話ししたんですけれども、ぜひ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 皆さんもね、あの自分はこう思ったよとか、これなんかで見たよとかあれば、もうほんとコメントでちょっと皆さんお話ししましょう、盛り上がりましょう、はい、書いてね、それでは皆さん次回の動画でお会いしましょう、チャンネル登録、グッドボタン、プレマークボタン、コメントも必ず書いてください、書いてネット、書いてネット、書いてネット、 CP インスタグラムです、じゃあ見てネット、見てネット、フォローしてねと、それでは皆さん、さよなら、さよなら、クリエイティブピースでした、ミッションコンプリート。